皆さん、こんにちは。インスパイアのくたです。今日はですね、SEO だけではないスライドシェアを注目する理由ということについて、私がですね、今ちょっと注目している、スライドの共有サイト、スライドシェアというものについて、今日お伝えしたいと思います。よろしくお願いします。以前に実はですね、1回だけスライドシェアの紹介をしたことがあるんですが、ちょっとね、実はそれは実験で上げたものだったんですけど、ちょっと面白い結果が出てますので、今日はですね、それを皆さんにですね、お伝えしたいと思います。よろしくお願いします。まずですね、どういう実験をしてたかっていうのをお見せしたいと思うんですが、こちらです。こちらは Google で石川 Facebook セミナーと検索した結果なんですね。こちらはですね、私が、8月のですね、30日と31日に、石川県の金沢っていうところに行きまして、Facebook セミナーを行うんですが、その8月31日分ですね、の、レジュメをですね、スライドシェアというところに、公開したんですね。で、それを、ブログにも書いたわけなんですが、それを YouTube、Ustream でお話したわけなんですが、実際にどうなったかちょっと見ていただきたいんですけど、これ石川 Facebook セミナーで検索した結果ですね。で、これはログインもしてませんし、パーソナライズ検索も外した状態で検索した結果なんですが、なんと1位がですね、スライドシェアなんですね。見えますか？スライドシェアになってますよね。で、2位が、私が書いている、ココログが2位ですね。ブログ記事が2位で、3位が、私が、ちょっと前5月に行った、加賀の商工会議所の Facebook セミナーが3位に入っていて、4位に Facebook のノート、ネットビジネス研究室っていうノートの記事が4位。で、5位に、同じく Facebook のスライドシェアの記事が5位。で、6位、7位と違ってまして、9位に YouTube が入っています。ということで、検索の上位に、1、2、3、4、5位と、私が独占していて、しかもプラス、9位ですかに入っているという状態になっているんですが、その、石川は Facebook セミナーの1位がなんとですね、スライドシェアなんですね。ブログでもなければ、Facebook でもなくて、スライドシェアが1位に来ているということで、このスライドシェアというドメインの、強さ、をですね、ちょっと注目した方がいいんじゃないかということが、一つ今回ありまして、取り上げているわけですね。で、実際ですね、どんなものかをちょっと見ていただきたいと思うんですが、こちらなんですね。開いたのがこれが出てきます。スライドシェアというものは、例えば、画像の写真の共有サイトで、Google がやっているピカーサとか、Yahoo がやっているフリッカーとかですね、写真の共有サイトもありますし、例えば動画のね、共有サイトだと、もう YouTube はね、有名だと思うんですね。そういう共有サイトの写真とか動画ではなくて、スライドというものを共有できるのがスライドシェアというものなんですね。で、私の場合は、仕事柄、セミナーの講師をやっていますので、レジュメっていうのをこのスライドシェアに公開したわけですね。で、例えばこんな感じになるわけですね。これが私のスライドの8月31日のトップなんですけど、ここにですね、ページをめくるというボタンがありまして、これをクリックしていくと、こういう感じでページがめくれていくと。で、当日の私のスライドというものが、こう順番にね、見ていくことができるっていうものなんですね。で、これ58ページあるスライドを見ることができるわけなんですが、これがスライドを共有しているっていうものなんですね。で、これがなぜね、注目してるかっていうのは理由がいくつかあります。もちろんね、SEO 対策っても理由があるんですけど、一つポイントとしてるのは、今からですね、説明したいと思いますけど、一つ目はですね、写真でも動画でもできないスライドの魅力っていうのがありまして、例えば、写真っていうので、伝えようとする場合に、写真をですね、なんていうのかな、そこに例えば、字を足して、これはこういう意味ですよとか説明を入れていくと、それはスライドになっちゃうんですよね。写真は、その写真だけの良さを伝えるのが、それを普通ね、動画共有サイトに上げるわけなんですけど、写真プラスアルファの文字情報で補いたい場合に、どうしても写真だとできないわけですよね。もちろんそれにね、字を、写真を加工してやればいいんですけど、それするんならスライドでいいじゃんって話ですよね。
で、あとですね、動画でもできないっていうのは何かっていうと、例えば、私も YouTube や Ustream で動画でね、いろんなね、ノウハウを公開してると思うんですけど、動画も良さはあるんですけど、動画のですね、デメリットは何かっていうと、例えば5分間の動画の場合、5分間見なければ伝わらないっていうことなんですよね。で、皆さんお忙しいのに5分間時間をね、割かないと見れないっていうネックがあるわけですよ。もちろん私は5分間見てもらいたいがために動画で撮ってるんですけど、それでも5分見れないって方には、見れないわけですよね。で、その方を救ってあげる、その方のために本当に考えるんであれば、スライドというもので、こう一個一個紹介してあげると、お客さんのペースでスライドをめくれますよね。動画は、自分のペースで進めるメリットはある点、デメリットとしては、今ね、もうちょっとこう考えたいのに、どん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 先に行っちゃうというデメリットがあるわけです。写真も、同様ですね。で、写真だと、いろんな写真をね、共有サイトに上げたとしても、順番に見てもらうね、プレビューみたいな形ができればいいんですけど、どうしても写真だと、一個一個がバラバラになってしまうのが、スライドだと通して見てもらえますよね。そういう良さがあると。それが、スライドの魅力で、それが共有できるスライドシェアが面白いということですね。で、二つ目にですね、ソーシャル機能ですね。これはソーシャルメディアなんですね。フォローするっていう機能があったり、メッセージを送れたりとか、もちろん共有したりとか、ブログにね、埋め込んだりとか、そういうことができますので、ソーシャル機能、いわゆる YouTube とか、今までやってきたような感じで埋め込んだりとか、ソーシャル機能で広がっていったり、コメントしたりとか、そういうような機能がついているという点が二つ目ですね。で、三つ目はですね、ハイパーリンク。これが非常にね、面白いんですね。商用サイトの誘導が可能ということで、例えばどういうことかっていうと、こちらの文でいくと、例えばですね、こちら、この4ページ目のですね、5ページ目ですか、スライドの中に、これリンクが入ってますよね。URL が入ってますよね。これが、マウスを当てていただけるとわかると思うんですけど、これハイパーリンクになってるんですよ。ハイパーリンクになっているので、クリックすると飛んでいくことができるわけですね。なので、このスライドを使って紹介しながら、詳しくはホームページ見てねとか、詳しくは商用サイト見てねっていうことで飛ばしていくことができるというのが、魅力ですよね。で、あと4つ目としましては、共有先のプレビュー数値化っていうのがあります。これも見ていただきたいと思うんですけど、ページの下の方に、こちら。こんな感じでですね、どこに共有されたかっていうのが出てるんですけど、一番上が、はい、私のココログ、私が共有してるんですけど、ここで202回見られたよと。で、私がアメブロでも共有してるんですけど、アメブロで35回見られたよっていう感じで、誰かが共有していくと、どこで、それが共有されていて、それがどのぐらい見られてるかっていうことが、ここでわかるっていうことなんですね。さらにですね、ちょっと面白いのは、このスライドシェアのサイトで、私のね、このスライド見てくれた方が245人いて、埋め込んだとこで見てくれた人が239人いて、合わせて488、84ですよっていうのが出てるんですね。つまり、ソーシャル機能、この埋め込み機能などがあったことによって、スライドのね、ビュー数が半分以上、2倍以上稼げてるということが、確認いただけるんじゃないかなと思います。こういうですね、プレビュー数値化っていう、まあ、YouTube だと、YouTube の再生回数はわかるんだけど、それぞれのね、共有サイトごとのがわからないですよね。それぞれブログとかで埋め込んでて、それぞれでいくつかっていうのはわからないんですが、これだとそれがわかる点がちょっと面白いかなと思います。もちろんね、共有してくれた人にお礼言ったりとかもできますので、いいと思います。で、最初お話したように、SEO 対策に有効だということで、スライドシェアというものが、ちょっとね、面白いんじゃないかなと思うんですよ。でも皆さんね、こう考えて、こういうお話をすると、いや、そうは言っても、うちの会社にスライドなんて公開することないよと、言われる方が、いらっしゃるんじゃないかと思うんですね。スライドなんかね、それはセミナー講師だからでしょって言われると思うんですけど、そんなことないですよということで、今からですね、ちょっと例を紹介したいと思うんですけど、まずですね、会社概要、自分の会社の概要っていうのをスライドにして、紹介する。そうすると、人に口コミをするときに、今までだと、
ここを見てねっていうことで、リンク先をね、ホームページの URL をリンクして見てねっていうのが、スライドとして上がってたら、それを埋め込んであげると、こんな会社だよっていうのが、人に伝えやすくなりますよね。なので、今までのような、例えばパンフレットみたいなのになくて、それを、スライド形でプレゼンような感じで、共有サイトに入れておくと、それを埋め込んでくれたら、人にこう1ページ1ページ見てもらって分かりやすいですよね。と同じように自己紹介ですね。個人の方は自己紹介、社員の方は自己紹介で、スライドシェアを使っていくって方法もありますよね。で、2番目に、商品やサービスのプレゼン資料。プレゼン資料もいっぱいあると思うんですけど、こういったものを、より広めていくために、自分のね、会社を紹介するために、それをここに共有することによって、こんな商品だよ、面白いのがあるよっていうのを、今まではサイトの URL を共有してたのが、プレゼン資料を共有することによって広めていくことができると。はい。で、3番目。これがね、結構重要なんですけど、写真のスライド化っていうのがあって、さっきも話したように、写真は、例えばフリッカーとかピカーサとかで共有することができるんですけど、残念ながら SEO に弱いんですよね、写真というの。例えばピカーサとかフリッカーで上位表示するときは非常に難しいんですが、スライドシェアに写真を、例えばパワーポイントだったりキーノートっていう形で投稿することによって、それをスライドにしたら、SEO に引っかかりやすくなるんじゃないかなと思うわけです。で、そこに自分の会社のリンクなどをつけたり、テキストをちょっと足して説明入れておくと、写真よりももっと良くなりますよね。なので、写真のスライド化っていうのも面白いんじゃないかなと思います。で、4番目ですね、動画のスライド化。ということで、さっきもお話したように、動画というものは、自分のね、ペースで進めることはできるんだけど、お客さんはその時間割かなきゃいけないので、それがちゃんとですね、自分のペースで見れるようなスライドになってたら、便利かもしれない。ということで、動画のスライド化っていうのを検討されてもいいんじゃないかなと思います。で、最後5つ目はですね、今度文字ですね。文字といえば、ブログだと思うんですけど、ブログの記事のスライド化。まあ、もっとわかりやすく言えば、見える化です。記事で書くと長い文章を読ませて理解させるのも一つの手ですけど、図解を入れたりとか、キャッチコピーとか短いね、言葉をすることによって、スライドとしてわかりやすく伝えると。ブログをスライドとして伝えることによって、お客さんに分かりやすくですね、伝えるという点で、これらは皆さんでも、どんな会社でもできるんじゃないかなと思うんですよね。で、何よりも、これをすることによって、さっきも言ったように、ソーシャル機能があったり、ハイパーリンクがあったり、プレビュー機能があったり、SEO 対策に有効だったりすることによって、皆さんの、スライドシェアの情報を見られる機会が増えて、そこから商用サイトにリンクが貼ってあって、誘導する道が一個できるということが、やっぱ魅力じゃないかなと思います。で、今日ね、お伝えしたように、さっきの石川 Facebook セミナーっていうのは、私は石川県の人間ではないですよね。新潟の人間なんですけど、石川県で Facebook セミナーないかなって時に、1位から5位まで私が独占するようなことができちゃうわけですよ。もちろん石川の方がね、今後頑張っていったらどうなるかわかりませんので、石川の方は頑張っていただきたいと思うんですが、こういう感じでできちゃう。なので、まだ誰もやってないからこそ、こういう形でできちゃうんですね。皆さんはぜひこれで、自分のビジネスでやっていただきたいと思います。まあ、すごいね、ビッグキーワードでいきなりね、スライドシェア出したから1位になるってことはもちろんないです。ないんですが、一つでも、検索結果に自分のサイトを入れていくっていう点。あと、スライドの魅力ですね。写真や動画やブログでは伝えられないスライドの魅力っていうのがありますので、それを共有していくっていうのも面白いんじゃないかなと思ってます。私も今後はですね、動画の投稿も共有もあるんですけど、スライドシェアを1枚ずつですね、スライドシェアに上げていって、それが検索結果にどうやって引っかかるかっていうのを見ていこうかなともちょっと考えてますので、ぜひね、その辺またね、分析できましたらお伝えしたいと思います。ということで今日はですね、スライドの共有サイト、スライドシェアが非常に面白いと、SEO だけじゃなくて、いろいろ魅力的だということについて、インスパイアの答えをお伝えしました。ありがとうございました。バイバイ。